ラストソングもう一曲やっちゃいなよ。みどりさんもう一曲やっちゃいなよ。たけしワンモー。メガネが曲がっちゃってるもん。たけしワンモー。いや、それぐらいでいいんだよ。いや、いいよ、木下君。いいって。ちょっと待ってください。やっちゃえ。ちゃんと売り上げ記録してもらってね。そのスピードは保証しないからね。なんだっけ。さっきまでやってたこと。さっきこの前に業界弁たけし。たけしワンモー。1分で終わります。
今日はありがとうございました。喉乾いて飲まなかったもん。すべての皆さんありがとうございます。後でみんなで写真撮りましょうね。